これいくらするんですか。ちょっと2、3年前まで100万だったんですが、はいはい、300万、200万になってるのか。待って待って。そうやな、何が違うんですか。俺もう見てます。見てます。何が違うのか。最新なの。最新フル、フラッ。フラッ。そうですね。どうですか。すいません。そうですね。結構なんか、前のブルーボネに、なんか、ありがとうの。はいはい、ああ、入れておりました。お湯くださいですか。2550ぐらいです。すごい。私に買ってくださいよ。すごいきついですか。すごい。これ僕と同じやつですか。同じです。そうだね。ゾンビちゃんもちょっとかっこいいね。でも売れてるんですか。まあおかげさんで。毎回来ると違いますね。まあまあ調子いいですね。どうなんですか、そのなんかあの。リセールみたいな。リセール。だから社長が乗られてるやつも、まあ、あれ下がってないやっぱり。下がってないですよ。車両金額で1450ぐらいじゃないですか。はい、まあほぼそれぐらいで取れますね。無理っすか。まず。前のバイクの道を取るんですよ。はいはいはい、はい。旧車ばっかの。旧車、ね。ちょっと2、3年前まで100万だったですが、はいはい、300万、200万になってるとか。まあ、まあ、こういうのも、でもコロナ終わったら落ちるんですか。そこが人それぞれ言うことが、今ロレックスの時計とかちょっと落ちかけてるじゃないですか。あ、そうですね。うん、だからそうやって落ちるんじゃないかって言ってる人もおるし、うん、YouTube 公開誰か買いに来ました。 YouTube 公開はない残念。あの人 MJ さんぐらい。いや、あの見たいよって人はいますよ。あ、マジで。ちょっと金額紹介してください。バッと言ってみると、これも値段下がりますよね。まあまあまあ、これは高いだろう。いや、これ相当ない、1300万ぐらい。そうなんですか。そう、なんか価値観が分からないですけど、ね、1300万って言ったら安いのね。安く聞こえてくるさっき2500とか言ってる。そうそうそう、聞くもんで。大きい、あ、奥にあのランボルギーニで今売れちゃったんですけど、4000。えぇ、ね、ランボルギーニ。ランボルギーニ見たいっすよ。長川区のパパ。長川区あ、これか。そうそう、4300万。えぇ、そうやな、何が違うんですか。俺もう見てます。見てます。何が違うんか。最新なの。最終フラクテキやったら古くもないですよ。今これがどんどん値段上がってるんですよ。へぇ、入らんことはないんですけど、今後こういう大排気量のガソリン車が多分新車ではもう出ないもんですから、はい、ハイブリッドとか電気自動車になっちゃうもんで、はい、まあ今ある中で欲しいって人が多いんじゃないですかね。へぇ、4000万、4300万。はい、で買ったってことですよね。それ買ったやつが中川区におるってことですよね。まあ、中川区に金持ちなんかおるか。隠れ金持ちがおるかもしれない。買ったやつとは言えず。YouTube 見たら声かけてほしいですよね。ああ、1回目、あれもランボルギーニですよね。あ、ランボルギーニですよ。あれに比べないですよ。これはもう前あ、何やってるの。ついとるな。ついとる。出てますね、ここ。何がここのなんか売りなんですか。だってこれも赤色のフェラーリも売れてるし、これも僕と同じやつじゃないですか。そうです、4300。まあ、うちは毎年金利が安いのと、はい、あ、そうですね、残価で結構後ろに残せるもんですから、はい、割合。そこはなんかもう昔な何十億もやってたもんね。何十億とか、まあまあ強いって言ってましたね、ローン会社との関係が。まあ、そうそう、まあ、ローン会社さん協力してもらって、はい、で普通のフェラーリとか買うようなところよりはもう全然金利も激安みたいなね。まあ安いですし、そうですね、残価も結構後ろに持ってくれるもん、月々が安く乗れるっていう。めちゃくちゃ売れとるやん、ね。まあでもローンとかリースの方多いもんで、月々。そういうことですか。そう案外、案外もう7割、8割そうですよ。で、下がらんっていうならいいっすね。そう、下がらないから、まあね、また今度買い替えるとき。だって本当に大丈夫。僕のやつも、まあ実際に、まあ査定してみんと分からんけど、1年経って。まあほぼ同じ。ほぼ値段が下がってない。いけます。同じぐらいで、もしあれやったら、買える。受験のついでに。買いましょうと。カメ回っとった、遊んでいい。いや、そこの時まだ。が、まあ、近くまで来たら、もう長い写真をしようか。撮影。やばい、うまいわ、これ。撮影していいですかって許可取ってる時にもう宣伝してから。でも、もう車検ですよ。でも、車検じゃなくて、海外じゃないんじゃないですかみたいな。でも、その、もうずるがえぐらいの値段で。支払い同じぐらいで。いけるよ。いけるよっていう。だから、このコロコロほんと買えるから。下手したら、メンツの500万とか買える。あ、まあ全然いいですね。これ、暮らすんですか、じゃあ。これはそんな高ないですよ。1100万ぐらい。これも前型の、ちょっと、うん、これは1個前。小さい型。すごいな。大きく来るとやっぱもう、会社ショップが大きいな、やっぱ。なんか、そんな何やっとるか、電気見せないやつ。
会社どうですか、伸びてますか。まあ、メガリコがあんまりまだ見受けられないですね。もうちょっと見受けられてるから、もう、もう、もう倍になるぞという、もう、言われるのはやっぱメガリカって儲かってますね、はよく。はいはいはい。一つのステータスになるんですよね。そうですよね。はい、だって関東出したとか、なんかお店新しいの出したっていうよりも、なんでこんなメガリ買ったっていうこと自体の方が、逆にね、で都市金額で言ったらそっちの方が知れとるって言ったんですけど、ちょっとじゃあ車検持ってきますよ。お願いします。もうその時になんか売りつけてください。もしかしたら買い替え、もしくはもう一台買わされるかもしれない。もう一台買わされる可能性ある。社員に怒られるわ。学生時の時的に社長がそれよりまた買いやがったって言ったら、この動画であの社員に言っとくわ。値段1年経って下がってないらしいよ。すごいよね。でもなんかすごいことじゃない。広告宣伝効果で考えたら、まあそうね、費用対効果で考えたら ね、まあ、ね、本当にすごいわ。すごいこれも最新の新型ですね。これ限定車ですね。めちゃくちゃいい感じ。これももう新車より100万ぐらい高く、あ、新車の時より高いんですか。もう高いです。早いんですか。フェラーリとかよりは遅い。早いけど、あそこまではって感じですね。新車で700万円台ですよ。それでもプレミアがついて800万台で、まあ、うち800万後半ぐらいですね。あ、もう買えないから、買えないから、ないから。そうか、限定色だし。そう、それでも欲しいって人がおるんですよ。何年落ちですか、ちなみに。いや、これまだ今年2月登録です。2月だね。あ、まあ、まあ、半年ぐらいですね。半年ぐらい。要はじゃあもう買った人ももうほぼ半年乗って持ってきた、持ってきて、それでも値段が下がらずに売れる。まあそれを見込んで買ってるんですね。何年ですか、やっぱフェラーリとこういうのが違う。やっぱブランド力じゃないですか。ブランド。フェラーリ、ポルシェ、ランボルギーニ。これでも学ばなかったですよ、僕ら。時期もありますよね。今やとその新車、トヨタで、あの国産でも外車でも頼んでこないっていうのがあるもんね。そうですよね。そう。まあ、だって余計。余計。こんなことないですもん。こんだけ値段がスコーン上がるのは。そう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 。ね、そうそう、戦争とかコロナとか、まだ本当に値段下がらなかった。下がらないですね。あれ2500のやつですよね、多分。あれガソリンです。ガソリン、ね。たまたま僕が元従業員が売るって言ったもんで、あ、本当。売ってよって売った瞬間になんか電話がかかってきて、今なんか注文ストップしたもんで、売った瞬間値段上がったわって言って、もう一回買い戻させてくれって言って。あれ買えたばっかですか。そうです。600万円で中古で決まったんですよ。あ、本当。だからもう今すぐ650ぐらいで売れるんですよ。返してとか言って。今800万で売れますよ。マジですか。それ返してほしいわ。800万で売れるんですか。あ、これエグゼクティブ。はい。もっと高いんじゃない。おお。だって車の種類が来るなんて。思ってないね。転売屋が儲かってじゃない、ね。めちゃくちゃ儲かってる。そうそう。そっちが儲かってる。だから1年以内で売らないでって約束でやっぱ売るけど。だけどまああの手この手でみんなそういうことですよね。車屋でもお客さん。うわぁ、でもすごいなぁ、違うなぁ、ちょっといろんな話がね、今、ちょっとピーピーピーの話で、ちょっと使ってない、もうバサッとカットが入ってるんですけど、めちゃくちゃ面白いですね。闇の部分ね。すごい闇、闇、まあ、持ちの闇。闇。フェラーリとかすごい世界、まあ、そういうのは、じゃあフェラーリってやっぱもちろん乗るんですよね、トビー車。乗ってますよ。やっぱりすごいですよね。まあ言えないけど、某有名な、会社さんのお話をちょっと聞かせて。異次元な世界ですよ、本当に。全部使いやすい。でもこう買う人も多いんですか、日本でいるんですか、海外でいるんですか。多分それバイヤーがオークションで落として、もう日本で香港とか持ってくんじゃないですか。もう日本では売らないですか。だって日本の、それがどこに流れるかわかんないです。でも多分向こうでももう手に入らないから、まあそういうことですね。何千万払っても欲しいっていう、そういうことですよね。そうそう、私も欲しいんですけど。頑張って働きなさいよ。いや、頑張って働きなさい。値段下がらないんだからローンさえ通りお前も買える。乗れちゃいます。乗れちゃいます。さっき言ってた 21? 21歳です。まあ、彼氏がまあ稼いとるんで。あ、会社年収600万、700万ぐらい稼いで。1000万ぐらいまでいけるかもしれないね。1000万ぐらい。1000万ぐらいまではまだまだ。だけどここでやっぱローンを組んで、えって。あ、書いてあるじゃん。最近 1.9。書いてありました。120。すごい。ありえん。なかなか 1.9 の120回の残価っていうのはないですよね。なかなかないです。ないです。ないです。まあそれはお客さんに本当よく言われるんですけど、本当にできるんですか。俺も変な宣伝するわけじゃないけど、やっぱ俺フェラーリ買って良かったと思う。うん、まだあんまり使ってないけど。あと売り上げが倍になる。売り上げが倍になる。必ず倍になる。必ず倍になる。必ず倍になる。それまではまだちょっと2代目は買えないですよ。2代目はまだは。まあちょっと視聴者の皆さんまた YouTube 見て、はい、うん、ちょっとね。グローリーさん
こちらもね、TikTok もやってるからね、カーショップグローリーで、フォローお願いしますって書いてあるので、ぜひ、フォローしてください。よろしくお願いします。また、ね、リカジョーズ出ちゃう瞬間にフォロワーがバーって増えたらさ、はい、まあ、ちょっとあの値段下げたるわって言って、そうですね。連絡が来るかもしれない。そうですねって言ってくれたから、ね。お客様への特別なキャンペーンって LINE 来るかもしれない。今んとこ0歳です。ダメだった。効果ゼロ代、まあ、じゃあ5分にしましょうか。もう僕も売り上げ倍になってないし、対して視聴者後編がやと。そう、ゼロ代。まあまあ、ゼロ代。じゃあ、ナンバーが。あと、まあ、その、ビジネスの足場からちょっとあれなんですけど、はい、足場の効果買い取りもやってますんで、はい、ぜひ足場の買い取りも声かけてください。お願いします。うん、フェラーリよりは安くなると思いますけど。まあ、結構来てますよ、でもこれ YouTube でやったらバンバン足場みんなで、まあ今すごいチェスモネタ上がっとるって僕は書いてるんですけど、まあまあちょこちょこ来て、まあいいですよね、宣伝なしで、そうですね、一等代の会になるんで、ぜひまた来てください。はい、よろしくお願いします。お願いします。せーの、また見てねいきなり突然来てすいません、本当に突然だったんで、本当に連絡すらしてないから、本当に連絡すらしてないから